強いなお前。あす。おめでとうございます。決勝自体は簡単だったですね。ぶっちゃけ試合数も少ないし、その決勝で当たったローワックスもスポットライトでも当たってて、結構それと同じことをやったって感じだったんで。テレビに出てれば偉いんだな、俺らアンダーグラウンドの MC ってなんだ、分かった、知名度がねえ、だけどテレビにはマドファッカー、このスタンスは貫くぜ、お前が何も言おうが関係ねえ、興味ねえんだろ、いちいち小さいこと俺らに言ってくるじゃねえよ。出た出た、またテレビに出たらどうとか、ひがみ、妬み、そねみ、その先に何があるのか俺は知りたい。俺はどこでだって同じ地下でも光ってたらば救い上げられる、まだ地上波ちょっと出ただけ、俺はもっと光るって見とけ。賞金総額も一番でかいし、一応王の中の王と一応言えるんで、その翌年何か一個取るっていうんだったらやっぱ KOK かなと思いますけど。もう誰にも頼らないことにしたんで。お前たちはもうここから出られない。貴様も、貴様もだ。ああ、日本だ、アメリカじゃない、日本だ。日本語で話せ、日本語で。高い次元回避していくための一つの段階です。その昔トコナ X とかがアルバムで女子大ロックっていう曲があったんですけど、それその名古屋の外の人は本当にその文字通り女子大学の女子大だと思ってると思うんですけど、この辺が女子大工事っていう地名なんですよ。ここ今こんなんですけど、夜になるともう外人がもうめちゃくちゃ出てきて、もうおっぱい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 めちゃくちゃ言ってくるんです。昔とはそんな無国籍な感じですか？そうそうっす。ここはもう本当に男一人で歩いたらやかましいって感じの。で、前先輩のラッパーとここを、まあ、歩いてて、昔はやっぱ20代の時とか金ないんで中で酒飲めないじゃないですか、クラブの中で。なんでイベント中とかはこう外をうろうろしてコンビニで酒買って飲んで、まあクラブを拠点にしてこの辺の街で遊ぶって感じなんですよ。このビルで初めて一番最初マイクに入れたんですね。ここの3階かな、今エイトっていう箱になってるんですけど、昔はラッシュっていう箱で、はい、そこで初めてですね。でここは地下にも入ってて、最上階もそうで、クラブがめちゃくちゃ入ってるところで、ボーラーズが毎週やってるイベントがあって、はい、でその、まあ、ガチガチにライブがあってっていうよりは DJ タイムがあって、はい、そのボーラーズの人たちが飲んでるみたいなところで、ちょっとまあ新人が一人一曲ずつやるみたいなところで、そんなめちゃめちゃ受けたとか今考えるとはなかったですけど、ただ人前でそのオリジナルの歌詞を歌うっていうのがまあないじゃないですか。それが初めてだったんで、まあ面白かったですね。楽しかったです。よかったね、ラップあって、でも集まってるやつは俺を勝ちを期待してんだぜ。マジでよかったぜ、ラップあって証明してそれだけだぜ。ラップなければ俺なんてとか言うつもりもねえ、いくらでも選べた、その中から一番輝ける。マイクを握ってさらに輝く大舞台、俺にお似合い、ここ以外にはない、それは知ってる。終了。マイクコンテストがいっぱいあったんですよ。そのボーラーズがやってるやつだったりとか、 AK69 か、なんか69組出てきてマイクコンテストで優勝したらデビューみたいなやつとかが結構あって、でそういうのでに最初の始めた1年はレギュラーとかもないんで、そういうイベントに出るって感じでした。エントリーして始めたの22、3だったんで、もうそんなガキじゃなかったし、そのアホみたいなノルマ課せられてとかおかしいやんみたいな、分かるみたいなとか、あと始めた途端に俺結構上手かったんですよ、自分で言うのもなんですけど。なんでそのやっぱそのノルマかけてチケット売ってこいっていうよ、そういうのも必要だけど、やっぱ結局はいいラッパーはみんなイベントに、自分のイベントに置いときたいじゃないですか。なんで俺はその
全く客も呼ばなかったし、チケットも売らなかったですけど、ラップがしっかりできたんで許されてたみたいな。まともに成功できる人間なんて一握り、生き方不器用でもやるべきことやるだけ、他人は目に入らねえ、ダメ元でも突っ込め。今年1年はまあいい年だったですね。なんかやっぱ、まあ、想像してた通りっちゃそうなんですけど、今年もだから出し惜しまず僕はいろいろ各種大会出てたんで、そのまあ追われる側になったんだなっていう感覚はあったんですけどね。だから負けてもその話題になるっていうか、そういうのを感じたっすね。バトルしかしないっていうのはちょっと前まで悪口だったと思うんですけど、やっぱ音源ライブでなんぼ、バトルしかやってないやつはフェイクだみたいな。でも今はもうそうとも言い切れなくなってきたというか、バトルイベントもでかい規模のやつがこんだけコンスタントに常にあって、でそのライブじゃ到底立てないようなステージが毎月のようにあるわけじゃないですか。でそうなってくると別にバトルだけやってて、でバトルでコンスタントに成績を出せてるんだとしたら、別にもうそれはそれで一つ褒めてやっていいというか、そのバトルのバトル自体の地位は確実に上がってるなとは思いますけどね。例えばヒップホップ全く興味ないいいメディアの人が、じゃあなんか仕事をラッパーの人に振ろうみたいな、そのラッヒップホップをちょっと使ってみようってなった時のカタログとして一番最初に開くのがやっぱバトルだと今思うんですよね。でそこにエントリーしてないのはやっぱもったいないし、やっぱ名古屋はこうレペゼン名古屋っていう資格のある人たちがやっぱしっかりいて、その自分ではあんまりそういう感じないって思って、そうですね、やっぱ不良じゃなきゃダメじゃないですか、そういうのって、街をレペゼンするみたいなのって。で自分の街でその年に1回とかちゃんとでかい自分主導ででかいイベントをやっててみたいな、そういうやつが街を代表する俺は資格があると思ってるんですけど、俺はそういうこと一切やってないんで、ほんと暮らしてるだけなんで、その別に口で言わなくても俺が名古屋に住んでるっていうのはもう周知のことだし、こうまあ例えば今日のカメラでもそうだし、あとは最近結構いろんなメディアがこう名古屋に取材に来るときに僕に話を聞きに来てくれたりするんですね、わざわざ。でそういうのがやっぱ大事だなと思うし、お前はヒップホップじゃねえんだよ、単なるストリートでもねえ、お前はそこらの大学でお前390と一緒に帰らすぜ、yeah! お前がヒップホップ語んな10年早い、ストリート語んな10年早い、いやおっさんだから10年遅い、10年やってそこならこの先見込みはない、俺の街の不良はお前の音楽なんて聞かないから肩の荷下ろせ、いやストリート云々の前にはまず音楽だぜ、それが分かってないやつはここから去れ。本当のバチバチのバトルっていうか、相手を削ってこう仲悪くなってもいいやみたいな、そういう戦い方を去年まではしてたんですけど、今年からはちょっと変わってきたっていうか、とりあえずどれだけそのなんていうか普通に仲良く話しててもステージの上ではなんていうかこうヘラ慣れ合いみたいなことじゃなくて、あのちゃんと戦うみたいな、その戦い方は違うんですけど、リフさんは結構バシュンバシュンってけなすんであれなんですけど、 それはお前もだぞみたいな、私あの人がめちゃくちゃプロなんだってことが伝わって、俺がどんだけアマチュアだったか、そのプロレスじゃないですけど、相手の技を受けてこっちも技を出して、そういう戦い方もできるようになってきたし、横綱相撲じゃないですけど、その、まあ、横綱って土俵を切った後投げ飛ばしたりしないじゃないですか、そういうノリっていうかまあまあ対呂布カルマ用のネタを大量に仕込んでると思うから、俺と当たる前に負けるとそれ無駄になっちゃうから、俺と当たれるといいねって感じですかね。頑張ってねみんな。
人の張り紙と目が合って、空席の目立つ地下鉄。